聞かせてくれるかしら。私はですね、そんな、私なんてとても素敵よ。ティカ、あんたの言葉を信じた私へのこれが仕打ちなんですの。そうやって私のことを物笑いにしていますのね。何が一人にしないだ、何が困っている時は助けるだ、何が親友だ。どうされました？いえ、何でもありませんわ。これは裏切りでございますわよ。ねえ、ティカ。ごきげんよう。ごきげんよう。リカ様、ごきげんよう。ごきげんよう。リカ様、ごきげんよう。ごきげんよう。おはよう、リカ。サトコ。親友の私には挨拶はないんですの？それともやっぱりあれも嘘だったんですの？嘘つきリカ。おはよう、サトコ。リカさん、こんな人に会わせる必要はありませんわ。私はリカと話をしていますのよ。金魚の糞はお呼びではありませんの。なんという侮辱、許せませんわ。リカさんは落ちこぼれのあなたのことをいつも気にかけていたんですよ。だったらなぜあの夜の約束を破ったんですの？私は嘘なんてついてないわ。あなたの成績が落ちた時、私は手を差し伸べようとした。その手を振り払ったのはサトコ、あなた自身でしょう。私はリカと一緒に乗り越えたかったんですの。リカに憐れんで欲しかったわけではございませんのよ。哀れんでなんかいないわ。あなたが勝手に卑屈になってただけでしょ。こんな話をしていても拉致が飽きませんわよね。ええ、同感よ。いけませんわね。今日はこんなことを言いたかったわけではございませんのに。リカさんに何をなさるんです？リカ、こうしていると昔を思い出しますわね。サトコ。さあ始めましょう。え、次はあなたの嘘には絶対に騙されませんでしたよ。サトコ、何を？それではごきげんよう、裏切り者のリカ。